はい、皆さんこんにちは、グッチフィルムです。本日もご視聴いただきありがとうございます。さて今回から手話の SM7B っていうダイナミックマイクに変えてみましたが、音声の方どうでしょうか。おそらく今までよりはくっきりした音声になってるかなっていうふうに思うんですけども、後でこの辺も確認してみたいというふうに思います。で、マイク自体のデザインもすごくかっこいいですよね。で、前回使っていたブルーの、イエティ X も、デザインもおしゃれだし、PC に直結できたりと、すごく気に入っていたんですけども、自分が撮影しているこの環境では、どうしても反響音を拾ってしまうので、オーディオインターフェースをこの間購入したのをきっかけに、思い切ってマイクも変えてみました。で、今回はこのマイクを使って久しぶりにチュートリアル動画をやっていきたいというふうに思います。で、何をやるかと言いますと、先日 YouTube で公開したアンブートの PV の中で、モデルさんが描いているスケッチから実写に切り替わるっていうトランジションがあったんですけども、もうその編集方法を解説していきたいというふうに思います。で、今回はただ編集するだけじゃなくって、素材の作り方からやっていきたいなというふうに思ってます。で、少し動画が長くなりそうなので、前編後編に分けて解説できたらなというふうに思います。で、今回の前編では素材作りまでをやって、で、このあとすぐ公開する後編の方で編集編の方をお送りしたいというふうに思ってます。はい、それでは盛りだくさんなので早速やっていこうというふうに思います。はい、で、今回必要となるのはバイク用のサイドバッグを中心に、バイクが走っている動画と、それからそれにトランジションするためのスケッチ画の2つです。で、ポイントとしては静止画から動画にトランジションさせるので、カメラ自体がこう動いてはうまく綺麗にトランジションできないかなというふうに思います。なので、バイクに今回はアクションカメラをサイドバッグがちょうど真ん中に映るように固定して、で、それでバイクで走ってもらって映像を作りました。こんな感じでカメラセットしたんで、これで一回映像を撮ってみたいと思います。さすがに、なんていうか、そのエンジンの振動で多少こう揺れたりするんですけども、これぐらいの振動なら問題ないかなというふうに思っています。で、ここからスケッチ画にするための静止画を切り出していきたいと思います。ここからは、先ほど撮った映像からスケッチ画を作るための静止画を切り出していきたいと思います。使うソフトはダビンチリゾルブを使ってやっていきたいと思いますので、画面の方を切り替えます。はい、これがダビンチリゾルブの画面で、すでに先ほどの映像はタイムライン上に載せてあります。で、この映像のですね、前半部分はスケッチ画でいって、途中徐々に切り替えていって、だいたい中央付近この辺で完全にこの実写の方に切り替えたいと思いますので、切り替える位置に念のためマーキングをしておきたいと思います。で、マーキングはキーボードの M を押すとマーキングされます。はい、で、この状態でマーキング位置で、静止画を切り出したいと思いますので、カーソルをマーキング位置に合わせていただいて、で、カラーページに行ってください。はい、で、ちょっと時間の都合上ですね、もうすでにグレーディングはしている状態になってます。はい、で、この状態で、プレビュー画面
で、右クリックを押してください。そうすると一番上 の, スチルを保存っていうのがあると思いますので、それを押してください。とするとギャラリーページにこういったものができます。で、これに対してさらに右クリックしていただいて、真ん中より少し下ぐらいですかね、書き出しっていうのがありますので、書き出しを押してください。で、ファイル名はまあ何でもいいんですけども、今回まあスケッチ画としておきます。で、保存先と、ファイル形式ですね、まあ、自分の場合 JPEG を選びたいと思います。で、これが決まったら書き出しを押していただくと、デスクトップ上にスケッチ画っていうフォルダができて、その中に JPEG ファイルができてます。はい。で、これからはこの静止画を使ってスケッチ画を作っていきたいと思いますので、このデータをですね、まあ、AirDrop か何かで iPad の方に取り込んでおいてください。はい。では iPad を使ってスケッチ画を描いていきたいと思います。はい。ここからはiPad を使ってスケッチ画を作っていきたいと思います。で、使うアプリはですね、お絵かきソフトならまあ何でもいいんですけども、まあ自分の場合このプロクリエイトっていうソフトを使ってます。で、これ自体まあ無料じゃなく有料になるんですけども、だいたいまあ自分が買った時は1,200〜1,300円だったかなと思います。と、今ちょっと値上がりしてて、ひょっとしたらまあ2,000円ぐらいになってるかもしれません。はい。今回このプロクリエイトを使ってスケッチ画を作っていきたいと思います。で、まずですね、先ほど静止画を作ったのでそれを取り込みたいと思います。写真のところをクリックして、先ほどの写真を選ぶと、レイヤー1に先ほどの写真が投影されます。で、このままだとちょっと書きにくいので、この N っていうものを押していただいて、ここの不透明度をギューンと下げてやると色が薄くなって、この上からスケッチしやすくなります。はい。で、これをトレースするときは直接この上に書くんじゃなくって、必ずレイヤーを追加して新しいレイヤーの上に書いていくようにしてください。はい。で、レイヤーは、まあ、そうですね、少し書いてまた1個レイヤー追加してと、まあ、いくつでも重ねてもあまり問題ないので、修正と しようとするとやっぱレイヤー数が多い方がやりやすいかなと思いますので、まあ、こまめに追加してもいいかなというふうに思います。はい。ではここに書いていきたいと思います。ペンの種類はですね、スケッチで、まあ、HB 鉛筆みたいなところを選んで描いていきたいと思います。この写真の上を、まあ、なぞっていくように、まあ、この写真をトレースするイメージですね。まあ、失敗しても消せるので思い切って描いていってください。やっぱりこんな形で出来上がりました。で、このままでもいいんですけども、これ自体をトランジションさすので、そうですね、スケッチ の, 背景自体が真っ白で、このままトランジションさすとなんか一瞬でパッと切り替わってしまって、
なんていうのかな、あまりかっこよくないので、じわーっとバックを中心にトランジションしていく方がかっこいいかなと思いますので、ちょっと絵に影ですね、濃淡をつけてやりたいかなと思います。でどうするかというと、一番上に新しいレイヤーを追加してください。で、この、一番上のレイヤーに影をつけていきたいと思います。ですね、まあ、ペイントあたりを選んでもらって、ブラシの太さを最大ぐらいにしてですね、このバッグを中心に影を思い切ってバーッと塗ってください。でそれで、ここで、調整のぼかしっていうのがあるので、それを選んでいただいて、これをぼかしてやると、まあ、バック中心に少し影みたいなものができるかと思います。まあ、こうやることによって色のちょっと黒い部分からじわっと透けていくっていうようなトランジションが後でできるかと思いますので、まあ、こういった影をつけてやってください。はい、これで下絵の準備はできましたので、JPEG で書き出してやって、再度ダヴィンチリゾルブに取り込んでいきたいと思います。はい、素材の準備はこれで完了です。でこの素材を使って次編集していきたいというふうに思いますが、トランジション方法は後編で解説したいというふうに思いますので、ぜひ後編の方もご覧ください。はい、ということで今回の動画はここまでです。よろしければチャンネル登録、それから評価の方もよろしくお願いします。またですね、コメントなんかもいただけると嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。